スタッドレスタイヤへ交換します。ジャッキアップして夏タイヤを外します。スタッドレスタイヤはグレーガーホイールに組んでいます。グレーガーホイールは長穴です。センターワッシャーは PCD120.65 に対応。オフセットワッシャーは PCD114.3 と127に対応します。 を取り付けます一度トルクをかけた後タイヤを半回転させてもう一度トルクをかけるようにしています終了ですちなみにこちらがオフセットワッシャーですオフセットワッシャーの穴の位置で PCD114.3 PCD-127 に合わせることができますセンターワッシャーは BCD120.65 になります概要欄にブログのリンクも貼ってます。